中日、単独首位。中日が2年ぶりの4連勝で、2016年5月10日以来、約8年ぶり、実に2891日ぶりの単独首位に立った。打線は初回、1番三好、2番田中の連続四球などで、ワンアウト1、2塁とすると、4番中田が先制のライト前タイムリーヒット。7日の広島戦を欠場して、2試合ぶりにスタメン復帰した主砲が、DeNA 先発、ジャクソンの152キロ速球を捉えて先制点をもたらすと、同点に追いつかれた直後の3回にはワンアウトに、3塁から再びライト前へのタイムリーヒットを放って、2点を勝ち越した。先発、小笠原は2回に1点こそ失ったが、安定した投球を披露。5回からは3イニング連続で三者凡退に抑えるなど、流れを渡さず7イニングを5安打1失点。後続を受けた勝野、マルティネスのリレーで逃げ切ったことで、小笠原は今季初勝利を手にした。おー。中日、ドラゴンズ単独首位だー。勝ったがねー、2891日の単独首位や。中日ドラゴンズ最強。大谷効果様々やな。さすがはライマルや。8年フリー。2023年中日、世界一。2024年中日、世界一。今日は愛知県の祝日とする。立浪もしかして言うの？最後も守備力でアウト取ったというのもいいね。立浪は生まれ変わったんや。これは期待の名将立浪。中田が噛みすぎた。マジかよ、ついこの間まで単独再開とかやってなかったっけ。このヒットは家首位は嬉しいもんだ。去年、中日ファン、やめてたっつ。今年、他ファン、やめてたっつ。今年こそは期待してていいんか？中継ぎの登板数やばくて笑う、こいつらだけ9月戦ってる？今の子供は知らない、中日の1位という現象。しかし、田中の守備範囲、すげえな全盛期菊池と遜色ねえわ。いやまだ序盤も序盤。